社民党松本総支部の定例の松本駅前での街頭宣伝、第412回目の月曜の声でございます。国政においても安倍政権のあまりにも鈍圧にした立ち振る舞いに、呆れて開いた口が塞がらないというのはこのことかというふうに思いますけれども、国会の審議をサボって民放に出演をするなどというようなことをしながら、そして国民の世論調査を見れば7割近い人たちがこの国会で安保法制を決めるべきではない、こういうふうに言っているにもかかわらず、来週中にも安保法制強行採決をしようとしています。法違反の法律を通そうとしている安倍政権に対して、怒りを通り越して、まさに悲しすぎるよ安倍政治、あまりにもひどいやり方だというふうに言わざるを得ません。改めてこの今国会で審議が続いています安保法制、このやり方、これが本当に日本の民主政治か。昨日も都内では新宿の交差点国1万人を埋め尽くす学生と学者の皆さんが集まり声を上げ、この松本市駅前においても声を上げた皆さんもいらっしゃいます。改めて今回の国会に出されている憲法違反の安保法制、この問題について振り返っておきたいというふうに思います。第一に立憲主義、そして民主主義の犠牲になるというこの問題については、保守系の自民党や公明党を支持している皆さんも含めて、このやり方はどうなのかという疑念、あるいは問題が広がってきています。つまり、仮に集団的自衛権の行使を認めるならば、これはこれまでの政府の見解でありました憲法第9条は集団的自衛権の行使は認めていないという、その政府見解を覆す、まさに180度覆すわけですから、それは憲法を改正して行うべきだ。憲法の解釈を勝手に変更をして集団的自衛権の行使が行えるようにするということは、まさに法の秩序を全く考えない法の安定性という言葉がありますけれども、こんなことをやれば憲法の改革をすれば何でもできてしまう。基本的人権の尊重や自然在民という考え方さえ憲法の解釈を変えれば全く180度違うことができてしまう。こういうやり方は絶対取ってはならない。こういう考え方は自民党やあるいは公明党を支持している皆さんの中にも広がってきている。それが国民の世論調査の結果として7割近い人たちがこの国会でこの安保法制採決すべきではないというその結果に表れているわけであります。そして2つ目の問題はまさに集団的自衛権の行使が憲法違反であるということです。日本は脅迫、不正な攻撃を受けた場合のみ武力行使を行うことができる。そしてそれは国連の集団安全保障国連軍が機能をするまでの間ということになってい
いるわけであります。急迫性の攻撃を受けた場合には当然、個別的自衛権を発揮をして、そして自衛隊が武力の行使を行うことは認めてきているというのが、これまでの政府の一貫した見解でありました。先般、民主党の庄司光さんからも、この場所で紹介がありましたけれども、この松本地域に住む自衛隊の OB の皆さんとお話を聞いたそうです。そしてその中で、自衛隊の OB の皆さんから、私たちは日本を守るためなら、それは命を懸けて戦う。しかし、今回の集団的自衛権の行使は、アメリカ軍を守るための武力行使、とても命を懸けることはできない。こういうお話を紹介されておりました。まさしく、今回の安保法案の本質は、集団的自衛権の行使、これは日本を守るためのものではなくて、アメリカを守るためのものであるというところに本質があります。これまでも参議院の審議の中で、共産党の皆さんにから暴露されておりますけれども、自衛隊の幕僚長が勝手にこの法案が提案される以前から、米軍のアメリカ軍と話をする中で、安保法制ができる、集団的自衛権の行使ができるということを、その見通しを話をしているなどというような文民統制を著しく損ねるような事態も進んでいることが明らかになってきています。集団的自衛権の行使は、我が国が直接攻撃をされていないにもかかわらず、アメリカが行う戦争に参加をすること、これ以外の解釈はありません。どんなに限定的な条件をつけたとしても、集団的自衛権の行使というのは、我が国が直接攻撃をされていないにもかかわらず、アメリカ軍と一緒にアメリカが行っている戦争に参加することであります。だから、これは憲法違反である。このことが一つです。そして二つ目には、後方支援の問題です。これも、これまでのテロ特措法やイラク特措法の中で議論もされてまいりました。例えば、テロ特措法やイラク特措法を審議するときには、実際に戦闘が行われていない非戦闘地域という概念に加え、後方地域支援という概念がありました。つまり、例えばテロ特措法においては、全く軍事行動が行われるわけがないインド洋での救助活動、これも私たちからすれば、後方支援活動であり、戦争に参加していると見られるというふうに、その当時も議論をしてまいりましたが、そしてまた、イラク特措法においては、非軍事の民生支援をするんだ。戦闘が行われない後方地域において、具体的にはサマワにおいて給水活動を行ったわけであります。しかし、実際にこのイラクの陸上自衛隊の行動記録が国会に明らかになる中で、サマワの宿営地に迫撃砲が14発撃ち込まれただとか、あるいは市民に囲まれて、その中に銃器を持っていた市民がいたとか、極めて武力衝突が起こりうるような、そういう状況が非戦闘地域、後方地域支援であったとしても、やはりそれはアメリカ軍
協力をしている日本の自衛隊の姿としてイラクの市民に移っていたということの調査であります。加えて航空自衛隊がアメリカ軍の兵隊をバグダッドに輸送をした。そしてこのことはすでに2008年の名古屋高等裁判所の判決で集団的自衛権の行使に当たる、あるいはイラク特措法の法にも違反をするという判決が出ているわけであります。こうしたテロ特措法やイラク特措法の検証を行うべきだという声はさまざまに広がってきています。特にイラク支援については、ありもしない大量破壊兵器があるということで戦争を仕掛けた。だけれども実際にはなかった。犠牲になったのは、その多くは普通の何の関係もない市民の皆さんが殺戮をされた。このことも生活の党の山本太郎さんが参議院の中でジャーナリストである柴玲さんの写真を示しながら安倍総理大臣に迫った。しかし政府はイラク戦争の総括検証、反省もないままこの集団的自衛権の行使を行う安保法制を構想としている。後方支援といえども、日本の憲法第9条は国際紛争を解決するために武力の行使及び武力による威嚇はしないというふうに書いてあることに明確に違反をしているわけであります。憲法違反に憲法違反を積み重ね、そして通そうとしているその安保法案、後方支援が憲法違反、集団的自衛権の行使が憲法違反、そして憲法遵守義務のある内閣総理大臣が憲法違反の法律を出すという憲法違反、3重の憲法違反をしてまで、この法律をアメリカのためにまさに通そうとしていることに、そろそろ私たち市民、国民がもう声を本気で上げていかないと通ってしまう状況にあります。政府は8日の参考人質疑まではやるけれども、地方公聴会さえやらないと言っているわけであります。8日の参考人質疑がもし行われれば、それ以降いつでも強行採決ができる、そういう条件が整います。数の力で言えば参議院でも過半数を与党が占めている以上、通ってしまう可能性が大きいわけであります。しかし、先ほど申し上げましたように、マスコミの世論調査を見れば、この国会で採決してはだめだというのが7割の国民の声です。この声をさらに8割、9割と高くしていくことによって、いくらなんでも安倍政権、この法案を強行採決することはできないというふうに思うわけであります。国会の数の力で覆すことができない以上、憲法を守らせるのは国民の力、市民の力しかないわけであります。